今のやっていいよ。分かった分かった分かった。そういうのいいから。これでいいの？違う違う違う、そっちじゃねえから。なんで2人ともだんだん前に来るの？キックフェイク、撫でてからシュートまでの形で飛ぶ。そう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 。メンタル弱いな。メンタルは弱い。あ、うまいうまいうまい。ヤマトはそっちの方が得意そうだね。うん、そうそうそう。から言うともうちょっと関係欲しいな。一瞬触ったかどうかぐらい。あ、まいちゃんも良くなった良くなった。これ安定して使えてれば左右どっちにも勝負できるね。最後アウトよりね、逆足のインサイドの方が有効かな。アウトでもいいんだけどね。どういうこと？言うと周り見ながら考えるじゃなかったっけか。まいちゃん逆今。伊野さん、そこゆっくりしたら意味ないぞ。ゆっくりの意味そこじゃないぞ。への字のところは早くしたい。ダブルタッチはゆっくりでもいいよ。りょうた頼むよ。そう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 。りょうたその時にさ、引いた時1、2って分けてちゃんと。1と2はね、分けなきゃいけないんだよ。タンタタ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 タン。そうそう、猪野さん、そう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 、そのイメージ。まいちゃん、足残せ足残せの、後ろの足のインフロント残していこう。そうそうそう。まいちゃん、トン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 なってるよ。トントトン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 だよ。そこが遅い、そこが遅い。
じゃあイノさんだけあ一人ずつ取る。はいどうぞ。同じやつうんタンタタタンアウトタンタタタンアウト。もう一回もう一回。まいちゃん練習してきな。タンタタタンアウト。遅いなもっと早くできる。タン悪くないけん最後のコントロールな。まいちゃんよ。なんか上プレッシャーに弱い。左で飛び込むでしょ最初。ちっちゃいな。しっかり飛び込んで。もっと最初1個ちゃんと飛び込んでアウト。そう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 。皆さんできた？いいよ。もう一回。そうそう。タンタタタンステップオーバー。動きは合ってる。もっと早く。もっと力抜いて早くやってよ。アウトがでかすぎる。ボールから離れないアウトにしてちゃんと。どんどんいいよ。できてんじゃんそれ。早く進まないよそれじゃ。すいません。はいやってください。じゃあ本当にちょっと自分で見ていこう。いいよやって。ダメ出しされるだけじゃん。いいよ普通にできると思ってやっていこう。ちっちゃいトントンって飛び込む。もうなんだろうな。まいちゃんいいよ。決めた方がいい。踏んでるのが最初が小さすぎるのかな。ザッザッってなる方がいいよ。ザザって。そういい感じ。じゃあもう一回こっち向いてやって。分かりづらい。いいよ。トントンとオッケー。いいよ。合わせる合わせなくていいよ。どんどんやって。バランス崩れたら2歩でいいよ。バランス崩れてプレーしないこと。引っ張りでも外せるようにしといて。しっかりサイドステップしっかりして。大事なのはまずここ入れる。ゆっくりでいいよ。早ければかかるわけじゃない。ゆっくりでもフェイントしっかりやればかかる。というとバランススタンスとサイドステップ簡単なことだよ。こんだけで。そこで1個でいかなくていいから。しっかり。引っ張りながら体と一緒に体がボールを横切る。で体の向きはそのまま前を捉えてこのままの向きで捉えていけるように。そこでしっかりキックをしっかりもう相手かわせてる前提でね。相手が引っかかって止まってくれました。じゃあ最初もっとボール動かしてもらって。
サイドステップ。ボールの足でやるとサイドステップ、サイドステップ、ね、左サイドステップ、右サイドステップ、そうそう、うまい。完璧完璧。だけ完璧。で、そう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 、そんだけ。じゃあ1個増やすよ。今ので外せました。そしたら引っ張ってアウト。そこでキックヘッダーね、左で今蹴ったじゃん、さっきは。蹴って相手が止めに来たから引いてアウトで外す。そう。そこまでをね、流れるように。そのね、ちょうどいいとこを自分で探すとね、1個左にアウトフェイク入れようか。飛び込むフェイク1個入れて、そうそうそう、うまい。そうそうそう、いいじゃんいいじゃん。1個いいよ。そう。そう、うまい。これは横じゃなくて斜め前。アウトフェイクは斜め前やってグッと離れて。そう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 。でね、ポイントは1、2、3じゃなくて、この足が着地した時には出る。ここを時間かけちゃうと相手もね。そうそうそう、うまいうまいうまい。ここまで一緒。そしたらバック切り替えそうか。右に出て、左にワンフェイク入れるでしょ、最初。ワンフェイクアウトは今と一緒。でそこでバック切り返して、その時にその場で止まっちゃったら相手離せないよね。バック切り返したら外に。そうそうそう、うまい。そこを一歩で蹴れるようにバランス取れないと勝てないよ。アウトしたら相手が寄せてきちゃいました。だから半身ね。最初前向いて2アウトに勝負したら、2アウトに勝負するじゃん。相手寄せてきちゃった。そこで一回慣れて、で、そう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 。完璧。横になる。そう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 。ね、インアウト、出る、ターン、インアウト、となでて、そうそう、そこでターン、おー、いいじゃん。足裏でシザースしたら、手の字で外にクッて開いて、撫でながらシザースできる。違う、こう。撫でながらシザース。撫でながらシザース。そこですぐ右足で、右だけで大丈夫で。そうで、最後さ、インサイドでグッて前出れるという。そう、タップうまい。ここで、逆だっけ。勝負した。左に右サイド。ね、軸足の使い方で変わってくるから、そう。そこも覚えておくと、便利。それはトライしちゃうかもしれないな。よいしょ。ここで、ここで